はい。皆さん、こんにちは。渡るくるビジです。今回は、プレイステーションのゲーム、沈黙の艦隊コンプリートモードの続きを、プレイしていきたいと思います。早速ですが、前回はですね、初回ということで、ミッション1、レベル1をプレイしました。今回はですね、ミッション2からやっていきましょう。米海軍マイケル・ M ・バーク・ベック大佐が指揮する潜水艦隊との戦いになります。では、早速始めていきましょう。鋼鉄の艦国。海域名はカロリン諸島沖です。最深部は800メートルを超過しているということで、まあ、かなり深そうですね。敵は複数の潜水艦ということです。助言としては、括弧撃破が戦術の基本。敵が戦力を集中させる時間を与えてはいけないと。マーク46の魚雷は威力が弱いので、同時発射を行うということを言っています。では、ポイントの割り振りを進めていきましょう。前回のミッション1からですね、少しだけポイントを増やしてます。なので、同時発射を増やすという意味では、こちらですね、同時発射。これを、レベル1万ポイントを使って上げましょう。で、残りは、魚雷をちょっと増やしておきましょうか。魚雷をじゃあ16本持って、15本にしましょう。15本持っていきましょう。で、そうだな、装填時間を短くするか、優先誘導を行うか。ここは、装填時間を短くするを選びましょうか。弾薬の種類を増やすというのも魅力的ですけどね。では、これで出撃します。結構ね、ポイントの割り振りがシビアですね。レベル上げ、1ポイント、1レベル上げるのに1万ポイント使って、レベル2からレベル3にはさらにポイントが2万ということで、かなり必要数が増えてくるという点では、かなりシビアかなと思います。では、まずボトムに入ります。敵の位置、ざっと確認しましょう、これで。複数の潜水艦ということなので、まずはその機関を見つけて撃破という流れだと思います。はい。敵潜水艦2隻確認してます。カイ・ロサンゼル級ですね。モントペリエとシーソン。まあ、どっちから撃破するかというのもありますけども、すでに位置を確認できている方から狙っていきましょうか。ちょっと出てきました。敵はまだこちらの位置を確認しきれていないと思われます。では、魚雷が発射できるところまで上がりましょう。500まで浮上します。で、ちょっと危険を承知でアクティブを打ちましょう。そしたら魚雷を優先弾ではなくホーミング弾ですね。こちらをせっかく2本打てるようにしたので2本打ちましょう。向こうもアクティブを打ってきたのでこちらの位置を確認しましたね。さあ、この魚雷が当たるか。向こうも魚雷を撃ってきました。では、ちょっと速度を上げて回避運動に入ります。かわされたかな。お互いに魚雷を外すという展開になりそうですね。魚雷当てましたが、撃沈までは持っていけませんでしたね。まあ、マーク46だとこういうことがありますね。レベル1、ミッション1だと、駆逐艦に魚雷当てるだけで、撃沈はできたんですけども、潜水艦同士の戦いだと魚雷一発だとちょっとなかなか撃沈までは持っていけなかったかなと思いますので、さらに当てていきます。撃沈です。合計4発当てましたね。ではもう1艦の方へ向かいます。沈没船の近くに潜んでいたアナポリス撃沈してます。これがどうやら敵の機関だったようですね。アナポリスにアクティブを当てたり、まあ、魚雷を直撃させることができなかったので、ちょっと会話が聞けなかったので、ここはもう一回ね、会話見たいですね。では続いてミッション3いきます。
米海軍ジェームス・バレット大佐が指揮する水上艦隊、これが相手ですね。で、海域3号海、敵艦は耐水フリゲート2部隊、フリゲート艦ですね。助言としては、全原子力潜水艦を時代遅れとした我が艦の新進度先行能力を使いこなすと。500から、進路500から魚雷をね、撃って勝負に挑むというところです。で、ポイントの割り振りを行っていきたいと思います。まあ、ここがね、このゲームの肝だと思うので、まずは魚雷をね、補充しましょう。で、その上でどれを上げるかだな。先行、浮上、まあ、いわゆる艦の運動能力を上げるか、発見率にするか、それとも静粛性にするか。まあ、ここは艦の運動能力を上げてみましょうか。レベル3まで来ましたね。まあ、これで浮上したり、先行したりっていうところが、まあ、スピーディーに、急速先行、急速浮上。まあ、このあたりがね、できるのかなというふうに期待をしてます。では、まずボトムに潜って、敵の位置を確認するところから始めていきましょう。では、ボトムからの索敵結果です。前後に挟まれるような形になってますね。ミサイルフリゲート艦、レイド。同じく、ミサイル巡洋艦ですね。ダニエルズ。後方には原子力巡洋艦、カリフォルニア。さらにミサイル巡洋艦のレイヒキュー。RK ターナーという布陣ですね。ちょっとじゃあここはもう撃沈を、どっちからどっちっていうのがちょっと全くわからないので、もう魚雷を撃って沈めていきましょう。まずはこのまま前方にいる敵を撃ちましょう。500まで浮上します。撃ってくるな、撃ってくるので、こちら回避運動に入りましょうか。間に合うかな。艦の運動性能を上げたので、これでうまく回避してくれればいいんですけどね。食らいましたね。そうはいかなかったか。では、ちょっとここから反撃に移りましょう。では、敵の後ろを取りましたので、まずは魚雷をね、撃っていきます。まずは一発目、魚雷。RK ターナーに全魚雷命中というところですが、反撃の魚雷が出てますね。まあ、これは機関ではないのを確認できたので、おそらく原子力巡洋艦、これが機関だと思うので、このカリフォルニアに魚雷を当てていきましょう。そうですね、たかが一家の元帥、我が艦隊が敗北するなど認めんということで、このカリフォルニアの撃沈を目指します。命中。撃沈ですね。まあ、やっぱり2本同時に撃つとそれなりの威力を発揮してくれるので、1本ずつ撃つよりかはレベル上げてよかったかなと思います。という感じでですね、ミッションをこのまま、進めていきたいと思います。今回はカリフォルニア級、レイヒ級、OHペイリ級以上の音紋を採取しています。